れそれがお手元のスカイに夢中、化け物の買い方学んでる。選ばれるためなら舌を売る、裏切られた分だけ墓を掘る。偉いなホッツムがどうにかして薄ら寒い言葉ばかりになる。覚えない顔とバイバイできるなら足なんだってなれるわ。逃げるスケープスケープスケープ畑のまま飛べるステップステップステップ仰せのままアンダースターIo sapere che la cabeza! ¡Quita la lleva! 「